今回は夏の海で見つけたウミウシをご紹介。このピンク色のデコボコしたのは恋棒ミウシです。黒い触角が生えているので、なんとかウミウシらしい姿に見えます。ゆっくりと少しずつ前に進んでいきます。この恋棒ミウシ、水中だとわからないのですが、陸に上げて匂いを嗅ぐと香辛料のような独特な匂いがします。早送りにしても、それでもまだ動きは緩やかです。恋棒ミウシのご紹介でした。